寒くなって風を遮る新しい家を作ってあげましたが、クルムくんがいない。せっかく作ったのに上に乗ってると意味ないんじゃない？そこがいいの。全然動かないね。クルムくん、お尻でかいね。やばいよ。クルムくん、重たいから天井歪んでる。壊れそうだよ。最終的にはちゃんと下で寝てくれました。